マスオゲームズでーす。はい、今日はですね、マスオのマインクラフト一番最初のシリーズやっていきたいと思います。よろしくお願いしまーす。はい。でね、前回は、地図をね、いろいろ作ってったり、ジャングルを探してったりしたんですけど、全然ね、見つかりませんでした。でもね、羊のこのね、小屋はね、こんな感じで綺麗になりましたね。で、今回はですね、何をしていくかというと、逆にこっち側ですね。ここでっかい山あるじゃないですか。で、前回ね、ここね、丸裸にしてったんですけど、まあ、木植えないの分かります？ほとんど木がなくなったの。で、今日はね、ここにね、トンネルと階段をちょっとね、作っていこうと思います。トンネルと階段？なんとなく山で遮られてるのが、なんかこう、窮屈な感じ？家が窮屈な感じするんで、こっち貫いて、ここ、ね、貫いてトンネルを作るというのと、あとね、上にね、こう簡単に登っていけるように、こう、階段を作っていくというね、そういうね、家をこうね、あーおち、家をね、こう変えていくようなね、形でね、やっていきたいと思います。はい。ね、その後施設いろいろ作っていこうかなっていうね、作戦なんですけど。はい、とりあえずね、そういう風にやっていきますね。では、まず、階段の位置を決めようと思って。階段の位置と言いますと、ここからずらーっと、このね、上の方にこう登っていくような階段なんですけど、サトウキビ畑がここまであるじゃないですか。で、サトウキビ畑の位置も一旦ちょっとずらしちゃって、もうサトウキビ畑はまた違うところに建てるとして、ここにね、立派な、こう階段を作りたいんですよ。階段とこういうトンネルの道。じゃあ、ここにしよう。もうね、なんとなくで決定。はい、ここ。ここから、家の道から、まず道も作るからね。こういう風に、階段、どうだろう？この辺りでどうだろう？この辺りいいですね。この辺りでずらっと上に行く階段と、逆にこっちは、このまま、こういう風な形で、進んでいく、そういうトンネルを作りましょう。はい。で、道はですね、このね、石レンガブロック作ったんで、これで道形作っていきたいと思います。やばい、なんか、石レンガブロック速攻終わっちゃいそうな感じだな、これ。怖いな。はい。じゃん。はい。これですでにもう道ができたけど、ちょっと太さ的にもう一つ増やした方がいいね、これね。変な感じになっちゃうもんね。よし、よし。どうでしょう？という形で、こっちもね、二つずつの道に作りましょうか。街づくり。街づくりって楽しいっすよね。いやー、なんか足りなくなりそうだー。はい。こんな形ですかね。はい。ちょっとこっちは狭い道ですけど、このように来て、ここをぶった切って上に行く道と、はい。二つですね。ではまず、こっち側の、道を貫いていくようにしていきましょうか。はい。これ結構時間かかりそうだな。すごいかかるかもしれない。鉄とか、いいアイテムの、このツール橋作りでー。少し早送りでお届けしてまいります。最初ね、このね、トンネルの大きさね、 3×4 横3縦4ぐらいのね、大きさでバーっとね、掘っていっているんですけど、それだとね、若干イメージするのより小さいなってことで、もう少し広げております。さらにこのね、掘ってる間にね、石レンガブロックも作りたいんで、溶岩集めたりとかしながらね、こうかまどで焼きながら、こういう風にね、掘っていってる作業でございます。もうそろそろ、もしかして貫通？これ来た？ついに貫通なのか。音聞こえるしね。お！来た！抜けたー！これどこに出るんだろう。やばい、やったやった、嬉しい、やったー。あの廃校の入り口のところだ。
おお、ビュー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 、何も装備持ってない、やばいやばい、逃げろ逃げろ逃げろ、やばいやばい、おゾンビが追いかけてくる、ゾンビが追いかけてくる、やめてくれやめてくれ、よしよし、一回退散だ、今日夜だからね、一回もう寝よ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 う、やばいやばいやばい、危ない危ない、これでいきなりやられちゃったら最悪ですからね。よっしゃ、でもね、やっと貫通した。で、このね、大体の長さが分かったから、これはね、すごく勇気づけられますね。で、さらに石をたくさん作りましょう。次はですね、下床のところもね、他のブロックに変えたいんで、掘っていってる作業、さらにこのね、掘ったところにいろいろ敷き詰める作業なんかもして、このトンネルがね、ついに完成いたします。もうパンと飛んで次の完成のところまで行っちゃいましょう。 GO！ はい、ということでですね、トンネルできました。といっても8割型かな、できたの。いやー、トンネル一つ作るのにもね、非常に大変だなーというのはね、すごく感じました。ではお見せしたいと思います。どうぞー。じゃじゃーん。はい、まあ見えるかな、このようなトンネルを作りました。結構ね、トコトコトコって歩いてるけど、掘るのがね、まず大変、このトンネル。そうで、結構長いから、こういう風にね、掘った後に、白樺の木と、オークの半ブロックと階段ブロックを使って、このようなね、形にしました。このね、木を2つ使った理由はですね、まあね、足りなくなったっていうのがね、簡単な理由なんですけど、でも、こう、逆にこういう風にね、2つやったことによって、なんか、綺麗なね、トンネルへと変化しました。そして、ここ、このね、家からこういう風にね、こっち側を見ると、なんか今までのこの街よりね、広々して見えるんですよね。なんかこう、ここら辺かな？ここら辺からこう見た時も、ほら、なんか若干広々してません？あ、あっちにも街続いていくんだみたいなね。うん、結構いい感じ。で、最後にね、ここのね、装飾を少ししていきたいと思います。これね、多分皆さんなんで下、土ブロック使ってるのかなって思った人もいるかもしれないんですけど、実はね、ここにね、今はあまりまだないんですけど、花をいっぱいいろんな種類こうやって植えていこうかなと思ってます。とりあえず今あるやつ植えてみると、ほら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 、まあこういった形ですね。綺麗、綺麗だよー。そしてチューリップとか、あ、チューリップ、チューリップ入り口がいいな。こういう風にね、チューリップでこうね、色付けして、綺麗なね、こういう風なところにしようと思ったんです。さらにね、この一つ一つ間が空いたところに、こういう風にねしょぼ、いろんなね、絵とかあったら、かなりまた、見応えが変わってきません？こう二つ置きましょうか。でけえよ、これ。おー、でけえこれ、一個のところで欲しいな、でっかいの。ほい、ほい。あ、いいね、まあ。これでかいの。ほい。あー、でかいけど。あ、いいね、これ。はい。おー。さっきのストリートファイターいいな。あ、これもいっか。はい、ということで、このような形にしまして、こうすることによって、ただのトンネルがトンネルじゃない、ちょっと芸術的な場所にと早変わりいたしました。よし、これか。あ、いいねいいねいいね。これも来い。ちょっとしょぼいな、ここ。ラストゴー。これ同じやつだ。え、違う違うやつ、なんかおっきいの来い。ここしょぼいから、おっきいの来てください。来い！おー、でっか！まあ、いっか。はい。すげえ。えい！これもしょぼい。せーの、来い！あー、いいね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 。イェーイ！残念ながらね、花がまだね、いろんな種類取ってきてないのが残念なんですけど、はい。こちらのトンネル、もう一回進みますと、このような形になりました。結構いいね。この絵とかいいし、
雲のこういう絵もありますし、これなんだろうな、これなんだと思います、これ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 なんだろう。こっちはダヴィンチ的な感じですよね。ダヴィンチっていうか考える人的な。これは紳士の絵だし、こっちもわかんない。これはこれはケーキ？サーカスの絵なのかな、これって。どうなんだろう。おー、ということでこっちにもね橋とか作って、あの村へね行きやすくできたりしたらいいなとは思いますけど、まあひとまず今日はこちらのねトンネル完成いたしました。いやー、綺麗にできてよかったー、嬉しい、やったーやったぜー。はい、ということでですね、今日はねしっかりと、はい、ということで今日はしっかりとねトンネルが完成いたしました。上の方のね階段も作ろうと思ってたんですけど、ちょっと今日これで精一杯です。また材料などなどしっかり集めてから上への階段は作っていきたいと思います。ということで皆さん、今日も最後までご視聴いただいてありがとうございました。またマスオの村を大きくしていきたいと思います。以上、マスオゲームズでした。バイバーイ。